さやちゃんいいね。まいちゃん疲れた。日陰がいいね。かいちゃん。みんなやっぱり日陰に来ますね。ねえみんな。あ、でも本当だ、日陰というかこの木陰に入ると気温が一気に下がる。ともちゃん、ともちゃん、どうした？ねえセリちゃん、ともちゃんどうした？あ、いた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 。ともさん。南極物語みたいに走ってきましたね、お兄さん。スケールちっちゃいって。セラちゃんもね。ともちゃん向こうから走ってきて、セリちゃん。ともちゃん走ってきたね、向こうから。休憩ね。ね、かいちゃん休憩。かいちゃんちょっとレゲエっぽくてかっこいいんですけど。そう、ちょっと前本で見たからやってみた。綺麗、色合いがいいです。セラちゃん。